青木が拾います。大歓声で後押しします。スパチョークに出る、戻した青木、フリーだー。なんと劇的な結末か。ガッツポーズをサポーターに向け何度も何度も作る青木亮太、自己最多シーズンリーグ戦5得点目、逆転しました。ホームの札幌2対1。